みなさん、こんにちは。今日は、日本の山についてお話ししていきましょう。日本語を楽しみながら勉強してください。日本の国土の 70% は山地で、日本は山が多い国であると言えます。日本列島には、高い山脈が背骨のように連なっています。富山県から長野県、岐阜県を経て静岡県にまたがる高い山脈は、日本アルプスと呼ばれ、北アルプス、中央アルプス、南アルプスに分かれています。日本には、登山家がアイゼンやピッケルを持って登らないと登れないような山はほとんどなく、夏の登山シーズンであれば、ある程度の装備は必要ですが、一般の人でも日本アルプスの山に登ることも可能です。ただし、経験のない人は、ガイドをつけることをお勧めします。もっと気軽に登れる近郊の山もたくさんあります。関東の高尾山や筑波山、関西の六甲山などの山は、日帰りでも登れることから、ハイキングにも人気があります。日本の山の特徴として、火山が多いことも挙げられます。そのため、山中、山麓には温泉が湧いています。登山の後、山麓の温泉に浸かって山の疲れをゆっくり癒すことができるのは、日本の登山やハイキングのいい点です。日本の国土の 70% は山地で、日本は山が多い国であると言えます。日本列島には、高い山脈が背骨のように連なっています。富山県から長野県、岐阜県を経て静岡県にまたがる高い山脈は、日本アルプスと呼ばれ、北アルプス、中央アルプス、南アルプスに分かれています。日本には、登山家がアイゼンやピッケルを持って登らないと登れないような山はほとんどなく、夏の登山シーズンであれば、ある程度の装備は必要ですが、一般の人でも日本アルプスの山に登ることも可能です。ただし、経験のない人は、ガイドをつけることをお勧めします。もっと気軽に登れる近郊の山もたくさんあります。関東の高尾山や筑波山、関西の六甲山などの山は、日帰りでも登れることから、ハイキングにも人気があります。日本の山の特徴として、火山が多いことも挙げられます。そのため、山中、山麓には温泉が湧いています。登山の後、山麓の温泉に浸かって山の疲れをゆっくり癒すことができるのは、日本の登山やハイキングのいい点です。